ネメシス、あなたは私の最高の作品になるはずだった。3回目のバックトラックは嘘だ。2年の伏線がついに終わりを迎えた。新バージョンのストーリーは内容量は少ないですが、しかし情報が爆発的に含まれています。はるかに着服の始めを覚えている。賢者は枝の子を率いてゴランで挙兵した。時空エンジンを携えて上海義徳を攻撃する。一度は大災害が世に再現されると思われた。しかし今回の行動は霧だらけだった。その過程はさらに呆然としていた。疑いは3。一つは代表が国境を制圧して虎を山から引き離すことがあります。賢者の優位はなぜ理由もなく撤退するのか。その2、賢者がひれ伏して計画し10年の配置。3人だけで壊れたのか。その3、海義徳の援軍はまだ来ていない。枝の子は負けずに先に下がった。天使を赦免するために来たのは。この3つの疑問は簡単です。他人の耳目をごまかすようなことはない。実に明秀みちみち、珍相である。天が悪をしても名をなすことができる。自分で罪を犯しては生きてはいけない。第9地区の変わる前、最高経営責任者は以下の災いを救うために計画を練り上げる。人に破壊されて災いが起こる。時空の乱流が猛威を振るって1000人の宮が崩壊した。その後、エーダ制政権旧連邦崩壊。その管轄下の科学研究機関の海義徳が代わりに。海義徳は過信を秘めている。もともと狙っていた心は長い間。災禍はすでに起こったが、しかし本来の心を持って不滅である。数年間苦労して研究したが、ついに抑制器による放射線抑制が得られた。しかしこれで万民を投御します。その後、天国の人々は安全な場所にいます。地上の人は放射線に苦しんでいます。末世にあえぐ。この世の中には鬼人が生まれる。名を賢者という。機械改造を手段としていかに対応する。本来の罪であることを業として義士を集める。エーダの子と称して組織を作ってハガドに対抗した。それ以来双方の争いが絶えない。生存者の福祉を求めている。双方の理念によって立場に違いがある。ハイガードは最高の科学力を持つ。新研究を主張する。これにより完全に元能を掌握する。枝の子は雪原にひれ伏した。兵を駐屯する。各地の武装集団と連携してハイガードを抑制。その主張は遡って全ての罪を洗い流すことができる。現在の犯罪。全ての真実は偽りです。破れなければ立てず、破れて後ろに立つ。その後両雄の攻防が絶えない。何十年も勝負が見えなかった。今朝まで。枝の子とハガドの戦いは牛のように見える。しかし一言で言えば、それは明秀賛同で珍相です。幻冬のアナツのストーリーを見てもこの2つの言葉が欠かせない。最初は賢者が実行者を捕まえました。これを餌にレイアウトを展開する。そして略奪者と連携して避難所を攻撃した。物資を奪うためのようだ。サリーの体を奪うための準備だ。アシャの避難所にいた時、フランツと出会った。彼はエーダの息子が古代遺跡に出没する理由を探るために来た。枝の子は時空位を再修理していました。3回目の時空バックトラックの準備をしています。シャゾーがサリーを連れて行くまで、バンギスで再びアイダの息子たちが工業地帯を襲撃した。しかし本当の理由は、シャゾー親子にあって、協力しない結果がわかる。サリーが改造を受けることに同意しました。最初の頃は、アイダの息子が原発タワーを始動。幻冬にエネルギーを逆に送ります。首都貯蓄地を爆発させるようです。実際には幻冬を、比類のない大型エネルギー電池。3回目のバックトラックにエネルギーを提供します。腹の塔を閉じた後、枝の子が出撃した。実際には時空機械を奪う行動を隠すためにも、最後まで上海義徳を攻撃する。3回目の時空追跡を開始します。その本当の目的を隠すためにも、データを取得することです。新しいストーリーの中で、パロディはこう言いました。アイダの息子がハイガードを陥落させた後、第9地区は麻痺した。彼女がエヴァンスの依頼でプログラムを再作成したんだ。もしアイダのこの目的が3回目のバックトラックのためなら、そうする必要はありません。パロディは第9地区で機密資料を失ったと言及した。この機密資料こそがアイダのこの本当の目的だ。この機密資料の内容を知りたい。エーダの息子の行動を理解する必要があります。海義徳を攻撃した後、サリーはクラリエル博士に保証された。シラクジア島に住む。その時彼女は斜面電子だけの通信を受けた。何度も駆け回ってやっと通信の主人フリーガを見つけた。彼女は賢者の知らせを持ってきた。ビラの情報も教えてくれました。枝の子もビラに案内してくれた。しかし私たちが本当にビラに行くと、アイダの子はずっと動かなかった。どんな理由で彼らが私たちを案内してくれましたか？そして動作しなかったのでしょうか？幻の塔です。枝の子はベラに幻の塔があることを知っています。しかしビラに着いた後、タワーには何の動きもなかった。だからアイダの子も動かなかった。9域の来客まで、天使を赦免して再び現れた。海底決戦でサリーを救った。それは違うよ。この時の9域には幻冬はありません。なぜアイダの子は動いたのですか？嵐は自称の力を使っているから。自称システムは古代文明に由来している。アナツの古遺跡と騒動である。
これは賢者にも希望を再燃させます。実は枝の子がベラと9匹に常に監視される。天使の救助を許したのは偶然だった。9匹を改造して幻の塔にする。ナミシーズは急に困った。ここでも偶然です。もしこれが全て賢者監督のものなら、枝の子の目的は幻の塔を操るためです。章全体を見てみましょう。原ノートを移動小原ノーを盗聴に集める。枝の子が上海義徳を殴ったのは資料を盗むためだ。そして賢者は戦闘中にナミシスにデータを転送しました。フリガを通ってビラに誘導しました。別の幻の塔を探す。しかし海域隊に遭遇しました。そこから計画から外れた。9域天文が再開するまで待っていた。嵐と甘露が境を越えてきた。タイムスタンプ技術の存在を発見しました。賢者は再び力を出す。御社天使を派遣してナミシスを守る。潜在意識の中でサリーを9域に導いた。幻の塔に改造されるまで。原子炉再起動。ナミシスが起動したんだ。新しい源頭に禁令を許可しました。これはより合理的な流れです。グソトスでも列の中でも人命化されたスーパーコンピューターです。その権限はそれ自体の力ではない可能性が高い。権限が持つ鍵だからです。鍵データが許可の鍵です。この推測もパロディの身元から来ています。彼女は自分を輪番受験者と呼んでいる。責任はゲソトスネットワークシステムの管理者です。すべての原子炉の運転状況を監視します。説明から見ると、これは地位のようなものです。特殊な体質ではありません。これで賢者にデータを盗ませます。ナミシスが幻の塔をコントロールすることが可能になった。でも心配する必要はありません。今のところ見ると、ネメシスが幻灯に手を加えたのに。しかし幻灯の出力を制限しているだけです。制限を超えるとトリップされます。原因はそれだけではないかもしれません。9回目の検査を受けた。問題は見つかりませんでした。パロッティは逆に本部に戻って調査した。枝の子がいる人が本部に浸透しているとは言えません。最も初期のウイルス感染でも。それともハガドプログラムが麻痺しているのか。枝の子の浸透を容易にしています。もしかしたら幻灯で情報線を見ることができるかもしれない。では最初から今回のシナリオを解析しましょう。ログインした途端ブレビルから通信があった。私たちを地獄に招待します。ヤノの初登場です。興味深いのはブレビルの紹介です。セリフに伏線を埋める役。この紹介方法は面白いです。99% の人は友達をこんな風に紹介しないでしょう。この言い方は人の設定に合うように意図しているようです。つまり風がよく言うブレビルはバカではありません。彼女の表現は自然というより、むしろいつも人を保つために。彼女は魔法少女役の雰囲気に浸っている。しかしこれは理性的にコントロールされています。だから書籍化された伏線でヤノを紹介したんです。ヤヌヌはブレビルの親友として、彼女のために策を巡らすだけでなく、身の安全を守る、日常生活に配慮したサービスも行っております。これが二人の絆の力なのか。二人の話の内容も十分だ。様々な状況を考慮した生存対応。絶対に野外サバイバルに参加するシード選手です。ブレビルの紹介で改造された幻灯に問題があることが分かりました。矢野以外にも9カ国の調査に派遣されました。そこですぐに天文に向かって出発しました。誰かは開花特本部のパロディに生まれた。異色の瞳は少し寒い。でももっと気になるのは彼女の年齢です。彼女は輪番受験者だ。グソトスのネットワークを管理しています。原能原子炉の運転を監視する。彼女はどのくらい管理していますか？ここに2つの場合があります。1つはパロディとエヴァンズのように、大災害前の人間です。大災害の影響を受けて老化しなくなった。なぜ権限レベル5の身分を持っているのかも説明できます。年功は十分古いから。この家庭の下で、パロディとエヴァンスは昔の知り合いだ。エヴァンスが彼女にプログラミングを頼んだ理由も説明できます。もう一つはパロディの年齢は大きくありません。天才少女だ。優れた研究成果を通じて、破格で輪番受験者に昇格する。ジェソトスネットワークの運営。現在のところこの2つの推測は可能です。あなたはどちらがもっと好きですか？パロディの自己紹介は長くありません。しかし情報はたくさんあります。彼女は第9地区ではなくハイガルド本部から来た。ついにアナツの2人目のハイガドが浮上した。どの区ではなく本部です。この点は前に伏線を残したものだ。ゲソトスが最初に登場した映像に戻りましょう。権限レベル5第9区画エヴァンズ伝。ゲソトスはエヴァンスを第9地区の執行官と呼んだ。ここからもグソトスが本部にいることがわかる。では本社はどこですか？現在のハイガルド第9地区では2つの転送が開いていません。1つは会議場のポータルです。少なくとも第9区の権限レベル4が必要だ。もう1つは守られたドア枠です。もしその5回義徳本部の地図が出たら、この転送ゲートは入り口かもしれません。パロディはエリート効率者だ。みんなの遅れに不満だ。第9地区に対する態度も示しました。簡単に言えば廃物だ。よく考えてみると第9地区は本当にクズだ。最初から枝の子に鼻を引っ張られて歩いていました。結局顔を盗まれました。これは組織の中においても極度に面目を失うことだ。しかし盗難は解決が難しい。もしエヴァンズがわざと入れたとしたら？エヴァンスも言ってた。彼は後戻りしたくないわけではない。時空が落ち着くのを待っているのです。でももし誰かが結果を負担したら、今更登ってもいけないわけではない。枝の子は最大の背鍋マンになった。っていうかアナツの大決戦は確かに芝居ですね。タクシーのような空が暗い。
その結果、賢者の分身を切った。一人行方不明になったナツさ。双方とも大きな損失はありません。これは幻想的だ。パロッティは箱舟という名前を言及しました。ここがグソトスの場所かもしれない。パロディの説明では、演算箱舟は本部の場所に過ぎないことがわかります。ハイガード本部の大きさに期待できます。人宮のように部屋が2つしかないのはやめて。パロディを受けて再び戻ってきた。監督の雲もここにいます。何日か会わない。NPC までもっと綺麗になりました。人々は現在の問題について討論した。時計は禁止されている。大規模な転送元エネルギーはありません。これにより第3世代の小システムが起動できなくなります。なぜ巨人が愚かなのかが分かりました。エネルギーが足りなかったのか。その後人宮は正式に公開されました。ワンダンの3階にあります。山の中に隠れて。風はその位置を推測した。でもまさかコート一つになるとは思わなかった。人宮は9域の最高行政機関であることを知っておくべきだ。3階に来て心の謎の人にも会いました。つまりスーパーコンピューターの列の間派。ここのシーンは9域外観のシーンと似ています。しかし周辺のロッカーは大量のサーバーに交換されています。足元の水冷システムと言わざるを得ません。床は全てガラスでできています。ガラスの下にはまだ波があります。水冷システムは合理的です。サーバーも放熱する必要がありますから。原法の解読には新たな進展があった。軍跡はやはり宇宙人の研究室だ。卵の部屋は孵化室です。私たちと南の交流の記録もあります。ここからも孵化ポットは使い捨てではないことがわかります。エネルギーさえあればどんどん妖精を孵化させることができます。南音は今、高度な暗闇の結晶を奪っている。進化して生体になりました。南音は探検隊全体と遺跡ストックを犠牲にした後、妖精になったのです。本物の母親がどれだけの命を犠牲にしたか想像できます。ここで南音の目的はすでにはっきりしている。戦いの戦略だ。自分は新しいス母に成長した。そして古いス母を殺して代わりに。彼女の言う通りだ。運が悪いのは私のようで天地が調整する。これまで日々 PV のセリフが一つずつ的中していた。さすが幻冬第一 PV。金含有量が非常に十分である。しかし南音が取って変わってからはどうすればいいのでしょうか。その時彼女は意識を失っていた可能性が高い。最終ボスは予約しておきます。この旅の目的は、ゆず氏にしばらくの魔権限を与えることです。玉さんは心よく承知しておりました。次は2階の制御中枢に行くべきだ。9域幻冬は初めて建てられたのに問題が絶えない。枝の子が時空を超えて介入した理由は？ハイガルトが9域を助けるのは本当に親切ですか？私たちは時期に解読し続けます。今期はこれで終わりです。枯渇に注目する。違う幻の塔を体験してあげます。